はですね、ゲームも用意しております。皆さん一緒に盛り上がっていきましょう。レオ対トラッキー3番勝負。トラッキー僕ですかじゃなくてトラッキーもやっていただくので早く。でもトラッキーがね来てくれた時はおなじみの対決ということになってきましたが、毎回熱戦が繰り広げられています。今回はですね、あっち向いてホイ対決、そして叩いてかぶってじゃんけんポン対決、最後に腕相撲対決ということで、2人ではね争っていただきたいと思いますけれども、マージャンしてるポンじゃないの、ロンじゃないからか、じゃらじゃらじゃない、じゃらじゃら流れましたじゃないの。それでは早速いきましょうか。最初の対決はあっち向いてホイ対決ということで、皆様もルールは大丈夫ですよね。あっち向いてホイ、これにですね3勝した方にポイントを差し上げます、はいはいはい、先に3勝した方ですよ。なるほどなるほど、はい、でも皆さんご存知の通り、じゃんけんをしていただいてあっち向いてホイしてね、こう同じ方向向向いちゃった方が勝利ということです。そんなアクティブなあっち向いてホイするの、そういう知らないな、それそのあっち向いてホイ知らない、ほぼ喧嘩、いやかっこいい、高いのよ、いやかっこいいなあーじゃないの、やべーじゃないのよ、トラッキートラッキーのターンが来るのかなと思ったんだけど、今のはあーやべーで終わっちゃった。じゃあいいですか、2人とも準備は。最初はグーからいきますよ、うん、それではいきましょう。最初はグー、じゃんけんぽい、あっち向いてぽい、じゃんけんぽい、あっち向いてぽい、おとなしいじゃんけんぽい、あっち向いてぽい、じゃんけんぽい、あいこでしょ、あっち向いてぽい。レオの勝ち、レオ1ポイントじゃんけんめちゃめちゃ最初強かった、今ね、レオが勝たないからどうしようかと思ってもう一回ね、それではいきましょう。最初はグー、じゃんけんぽい、あいこでしょ、あっち向いてほい今ちょっとグズグズっとなったけど釣られちゃったね、トラッキーが。女子の照れ方やめてもらっていいですか、ちょっと今のみたいなちょっと待ってちょっと待って、今じゃあレオが今のとこ先に2回勝ってる、あ、2回、あ、ライナが得点番やってくれてる、ありがとう。もうトラッキーを1本負けれないよ。さあレオリードです。それではいきましょう。最初はグー、じゃんけんぽい、あっち向いてほい、よいしょ、追いついてきたトラッキー、すぐには終わらせないね、うん、それではいきましょう。最初はグー、じゃんけんぽい、あいこでしょ、あっち向いてほい、おお、レオじゃんけん勝ったらめちゃめちゃ強いじゃん、素晴らしい。ということであっち向いてホイはレオの勝利。トラッキーさん大丈夫ですか、何とも言えないかもしれないなんか最初 の, あのちょっとねアップからは予想できないほどの地味対決だったけどもっと激しくじゃんけんとかね、するかなと思ったらすごい直立でやってたからじゃあ続いての戦いに行きたいと思いますよ、はい、続いては対決は叩いてかぶってじゃんけんポン対決。さあということで、皆さんご存知の叩いてかぶってじゃんけんポンということでですね、グッズを準備しました。あ、もうちょっと前行こうか、 ありがとう。あの叩く方をピコピコハンマーと長いやつあるんですけど、2人でどっちでも選んでいいですよ。音がすごい歩きだね、いやうるさい、これで前レオ壊してる、びっくりした、だから1個しかなくてこれができたんだ。じゃあいい、これ守るのは1個ね、で、あ、レオがこの長いやつで、トラッキーがピコピコハンマーで、ライナーありがとう。じゃあいくよ、準備はいい、あ、トラッキーいいね、妻が当たらないようにちゃんと回してくれました。いい、ね、強そう強そう、正々堂々と行きますよ、叩いてかぶってじゃんけんほい。ルールは大丈夫、ルールは大丈夫、勝ったら叩けるのよ、勝ったら叩ける、負けたら守る。じゃあちょっと皆さんも一緒に音を取ってもらってもいいですか、いきますよ、せーの、叩いてかぶってじゃんけんほい。トラッキー大丈夫、めちゃめちゃ弱いかもトラッキーレオに勝たれた時危なそうだから、もう一回行こうね。これは1本選手だからね、1本選手、あ、ライナが教えて、あ、ライナが叩く側で入るの、あ、なるほどね、レオかなり不利です、これめちゃめちゃ有利だったけど大丈夫、まさかのライナがトラッキー側、行くよ、皆さんせーの、叩いてかぶってじゃんけんポン。白羽取り、おー、ごめん
リセーフ、ギリギリセーフ、セーフね、セーフ、OK、今のセーフね。もう一回いきましょう、いきますよ、せーの、叩いてかぶってじゃんけんぽん。ないな、早かったけど、早かったけど、ね、もう一回、ではね、ちょっと早かったからね、もう一回いこうか。さあ、それではいきましょう。ライナもう持ってるじゃん。いつでも行けるよ。一応置いとこうね、いきますよ、せーの、叩いてかぶってじゃんけんぽん。いや、あいこあいこ、お手つきはね、何もないから、お手つき何もないからね、もう一回、叩いてかぶってじゃんけんぽん。今のせい、音がそんなにレオ、レオ、OK の音してないから、ね、子供たち見てるから、ね、こういうゲームなんだってなっちゃったら困るからね、初めて今の言ったノーカウントで、ね、今の言ったノーカウントで、ね、びっくりしちゃって、はい、せーの、叩いてかぶってじゃんけんぽん。今のはレオが先に持ったから悪かったね。でお互い様、お互い様、レオが勝ったのにね、いくよ、せーの、叩いてかぶってじゃんけんぽん。アイコでしょ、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 アイコでしょ。ダメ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 、待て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 、何回やらすねんやねん。いや、もう2人とも楽しくなっちゃってるからね。よくないよ。さあ次で決めましょう、いくよ、せーの、叩いてかぶってじゃんけんぽん。おお、ライナライナとライナチーム、素晴らしい勝利ですね、今のは。ということで、叩いてかぶってじゃんけんぽんはトラッキーの勝利。トラッキー、ライナチームだね、ここ。あー、よかったよかった。 あ、今の良くないよ、良くないよ、それはごめんなさいして、ちゃんと今のは良くないよ。びっくりしちゃう、泣いちゃった、ライナが。あ、かわいい、ちょっと可愛がっちゃった、可愛いって言っちゃった。ちょっと、何泣かしてんの、謝りなよ。中学校のあのやつです。やめてください。さあ、それでは一勝一敗で迎えました。最後の対決いきましょう。最後は腕相撲対決です。もうこれは正々堂々だね。じゃあライナ判定してもらっていい。さあ、右と左どっちでいくか。右手、左手、右で、じゃあ右で、右でいこうか。わしわしわし、じゃあそれでっていう。じゃあしっかり握って握って、いや、そう、それは指相撲、見えへん。いや、しかもズルしてる、ズルしてる、勝ち身じゃない。え、さ、皆さん何が起こってるか見えてます？多分皆さん見えてない。体でかすぎてね、ちょっと見えなかったところですけど。さあ、今度こそ本当に行きましょう。行きますよ、レディーゴー。はい、ちょっと待って、本当に本当にレオ強すぎ。レオめちゃくちゃ強いじゃん。レオ強かったね、今の。じゃあ、レオの勝利です。イエーイ。ということで、レオ対トラッキーの3番勝負はレオが勝利しました。拍手。あ、負けた罰ゲームでお片付けを、お片付けをしてくださるという、ありがとうございます。率先してやっていただいております。トラッキーさん、ありがとうございます。さあ、ということでね、まあ、私たちの勝負はここからということなので、あ、いい真ん中行ってください、トラッキーさん。何すべきの、真ん中行ってください。すいません、すいません、接待ができなくてすいませんでした。本当に嫌な気持ちにさせてすいませんでした。さあ、ということで、この後もあの本気の勝負が待ってますので、ぜひ両チームね、共にめちゃくちゃ応援して一緒に試合を盛り上げていただきたいと思います、はい、さあ、この後このステージではブルーレジェンド談笑を行いますので、ぜひ最後まで見ていってください、はい、そしてレオンとライナ、トラッキーとまた球場の方でお会いしましょう。以上、マスコットステージでした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。トラッキーありがとう、ね、トラッキーありがとう。さあ、あんなに遊ぶとは思いませんでした。すごい、なんかこれすぐ終わっちゃうんじゃないとか言ってたら、すごいすごいちゃんとトラッキーの例をしっかりと遊んでくれました。ありがとうございます、はい、ということでね、あの、はい、ぜひ皆さんこの後もね、あのトラッキーいろんなところで登場してくれますので、はい、楽しんでいってください、はい。